What's up guys? My name is Dean and welcome to my video ということで皆さんこちらを見てください。きたー、あ、カメラ顔がジャンプだ。はい、こちら好きにプレイしよう。建築が戻ってきたが、来たがどうプレイするかは君次第。え、どういうこと？バトルロイヤルで建築をするもよし、ゼロビルドで建築なしも楽しむもよし、ダッシュ4時の森を読めねえけどビクトリーロイヤルへと突き進もう。動画を見てたって動画、はい。うわー、うるさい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 、すげえすげえすげえ、おー、ファンデーション、なにこれ、すげえ、めっちゃ建築ある。うん、短っ。はい、ということで皆さん、なんとなんとなんと普通の建築あり公開を、すげえ見てこれ、ゼロビルドとソロデュオどっちも楽しめるようになってんだ、すげえなこれ。ということで今回はなんと普通のソロ建築ありモードが帰ってきて、なんとそこで2つのアサルトライフルが新しく追加されてるらしいので、そこら辺も全部この動画で見ていきたいと思います。建築が好きな方はぜひ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。それでは早速やっていきましょう。レッツゴー。いやー、建築公開久々、みんな大丈夫？もし建築なしモードハマってた人たちで久々にやろうとしたらね、多分みんな資材集めるのね、結構うわ資材集めなくちゃってなっちゃうと思うんだよね。ちなみに俺もなると思う。いやでも俺は最近あのスクリームとか、それこそ昨日ゲームイスカップとか出てたから、まあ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 大丈夫だと思うけど、最初ねなんか久々にアリーナとかスクリームやった時にね、うわ資材あるか、資材あるんやって、なんかなんだろう、忘れてた感じがあってね、多分ねみんなもそうなってる気がする、やってみたら実際に。いやガチでね、あのついさっき起きて今深夜の1時半なんですけど、もうこれ撮らなくちゃーと思って、あれよね、今撮影してます。ただね、普通の公開で建築帰ってくるということはね、いろいろとまた新しいプレイとかがすごく見れると思うので楽しみですよね。で早速、そう、新武器が2つあるということで、あ、ジャンパとかあとあるじゃたい、ジャンパとかもあるね、いいねいいね、うー楽しい。うわー、ガチで建築できるんだけど、見てこれみんな、建築モード久々、おかえりー、ただいまー。お、レアチェ、ラッキー、何が来んの。あー、新武器は来ないね、まあまあそんな甘くないでしょう。ここでチャグスプーンもゲットして、アサルト、あ、そう、建築あるからもうアサルトいらんね、強いけど、強いけど建築あるから、まあまあまあ、それよりも、し、あ、でも新、新しいアサルト欲しいな。お、ホロホロ、やばい、やばっ、ピストルのエイム良すぎん、何全然当ててなかった、え、何、あれだ、あれがなくなってるんだ、オーバーシールド、見て左下、左下のオーバーシールドがなくなってるから、いつもより体力が少ないんだ、そういうことか、多分そうだから、今までは体力250だったのがまた200に戻ってますね、ちゃんと。あれの、あのオーバーシールドは建築なし特有のもの、建築がない分50体力、あ、ジャンプめっちゃあるね、嬉しい、ジャンパンの。やっぱさ、あの普通の公開で建築なかったから、逆に移動もね、なんかあのわざわざ大砲とか使って移動しなくちゃいけなかったけど、これからはジャンパとかもある。で、ちなみにあの建築なしも冒頭でも言ったんですけど、まだ残ってるんでね、そっちを楽しみたい方はまだそれも残ってます。うん、どっちも楽しめるようにした運営はマジで神ってことで、やっぱでもフォートナイトは建築師匠って俺はなっちゃうな。建築なしモードもめちゃくちゃ楽しかったんだけどね、やっぱ建築ありもめちゃくちゃ楽しい。しかも今日来たのいいね、みんなみんなも日曜日に楽しめるってのがいいね。新武器全然見ないんだけど、プロッパー出すぎー。なんかだってチャプター2、じゃシーズン2は初だよね、公開で建築できるようになったの。最初から建築なしで始まったもんね、だから結構懐かしく感じるんか、いつもよりも。ただこれで対抗できなかった、今まで対抗できなかった戦車とかもね、建築で対抗したらジャンパとかでね、一気に離脱したりできるからね、本当にこの公開、建築なしであそこまで楽しかった公開がさらにね楽しくなると思うんだよ、この建築ありで。今まで楽しかった公開がね、いいよね。なんかまださ、シーズンが始まってもう2週間ぐらい経ってると思うんだけどさ、この建築ありの公開まだ楽しんでなかったからさ、普通の公開をね。だから出たー、来たよみんな、これこちらです。まず最初に1つ目に追加された、今回のアップデートでね、建築ありと同時に追加された
武器コンバットアサルトライフルが来たんですよ。これ確か以前にチラッとねシーズン8とかにあったと思うんですけど、投票かなんかで勝って使えたみたいな時があったと思うんですけど、ただねまだあの時も一瞬使えてまたすぐなくなっちゃったから、今回ねちゃんとね戻ってきたということで、これがまず一つ目の今シーズン帰ってきた新しく追加された武器ですね。なんかみんな建築ヌーブになってそうまあこの試合はあれだよね、久々に建築帰ってきたからまだみんなねあれよね、建築そんな上手くないはず、多分まだみんなそんな建築忘れてると思うからね。この試合でも結構あれだね、確率少ないね。なんだっけこのアサルト、あ、レンジャーだ。そうレンジャーとかが結構よく見るやつだと思うんだけど、うわうまそう、松マックうまそうだなこの人。いやもう一個のアサルト見ないね全然。まあ誰かが使ってくれることを願おう本当に。あー資材買ってちゃんと資材もらえるの最高峰って、なんかなんだろうこのさ、資材漁ってる時ってよくない？わかる人いる？この漁ってる時間なんかめんどくせえと思ってたけどね、なんか一回なくなってからねこの漁る快感を改めてなんかなんて言うんだろうね、これ気持ちいいよね普通に。この資材買ってる感じ俺だけかなよかったらコメント欄で教えて。このコンバットアサロットってどれぐらい強いんだっけ、忘れちゃったよもうマジで久々すぎて。全然おったわ。おおおおおお強っ。めっちゃ強くねこのアサルト。強い強い、やばいこのアサルト、チート級に強いんだけど。全然ブレんやん、全然ブレないしレイト早いし。お、俺の願いは叶ってるかな。みんな建築忘れてる？いいねいいね、みんな建築忘れてると見た。これは誰も悪くない、エピックが悪い。なんなら建築俺らに忘れさせたからね一旦。おう、やば、あ、なんでもねえわ、誰も忘れてねえかもこれ建築。あ、やば、やばすぎ。どういう詰め方なマジで。それはあーい、ジジーズ。おーのみんな全然建築忘れてないじゃんねえ、そんなガチ。これ行く？行くべき？3人じゃん、あと。オッケー、クリーンショット。あ、持ってるわ、持ってる。これだ、この武器皆さん、なんと MK7 ね、チャプター2シーズン2で消えたこの武器も帰ってきてます。僕使わないんですけど、はい、僕はちょっと使わないんですけど、そう、もう一つのアサルトはあれでした。終わったい。あ、ちょっと死の。間違えた。ほい。ジージー、やっぱ建築楽しいな。建築楽しいな、マジで。
YouTube。 ということで、今回の動画は公開モードで建築がシーズン2で初めて帰ってきた、おかえりなさい。なんならもう新機能って言っていいぐらい、シーズン2の新機能、建築ですよ。建築とコンバットアサルトと MK7 が新しく追加されたので動画を撮ってみました。ということで今回の動画も最後まで見てくれてありがとうございました。皆さんもぜひ公開に行ってこの3つを使ってみてください。それではまた次の動画でお会いしましょう。ピースアウト。